このケーキってもしかしてみそぎのお誕生日をお祝いしてくれるの？そういうこと。お誕生日おめでとう、みそぎ。ミミと二人で手作りしたの。たくさん食べてね。やったー、ありがとう。それにしても大きい。運ぶの大変じゃなかった？実はミミたちだけじゃ運べなくて、お兄ちゃんも手伝ってくれたの。そうなんだ。兄ちゃん、いつもありがとう。今度新しいいたずらを思いついたら、最初に兄ちゃんに教えてあげる。できあがり。ねえねえ、上手にできてる？塗り残しとかない？うん、大丈夫だよ。みそぎちゃんも京香ちゃんもお絵描きすごく上手だね。それはいいんだけど、みそぎったら服が絵の具だらけじゃない。でもベタベタになってるし、そのまま他のところを触っちゃダメだよ。大きなケーキありがとう。兄ちゃんが作ってくれたんだよね。やるね、兄ちゃん。みそぎならたくさんいたずら仕掛けるけど、普通の美味しいケーキだよね。兄ちゃんは甘いな。でもそんな兄ちゃんだから一緒にいると楽しいんだ。これからもよろしくね。兄ちゃんの誕生日には楽しいケーキをお返しするから、楽しみにしててね。兄ちゃん、みそぎを呼び出すなんてどういうつもり？落とし穴とか仕掛けてないよね。兄ちゃんに限ってそんなことないか。あ、覚えててくれたの？みそぎを驚かせるなんて兄ちゃんもやるな。おめでとうって言ってもらえるのって結構嬉しいね。兄ちゃんの誕生日にはとびっきりのいたずじゃなかった、プレゼントをお見舞いするから楽しみにしててね。やっぱり兄ちゃんといると退屈しないな。これからもみそぎのこと楽しませてね。約束だよ。ん？いきなりどうしたの？よくわかんないけど、こちらこそよろしく。本当に何なの、兄ちゃん。あ、みそぎの誕生日だからか。わかりづらいよ。罰として兄ちゃんには今日一日みそぎのいたずらに付き合ってもらうから覚悟してね。やっぱり兄ちゃんといると退屈しないな。これからもみそぎのこと楽しませてね。約束だよ。なにこの箱。みそぎを見習ってびっくり箱を作ってみたの？そういうのはもっとわかりづらくやらないとダメだよ。ほら、兄ちゃんが自分で開けて。あれ？爆発しないね。中身は、わあ、みそぎが欲しかったいたずら道具、最高のびっくり箱だよ。ありがとう。やっぱり兄ちゃんといると退屈しないな。これからもみそぎのこと楽しませてね。約束だよ。